こくめたんです。積んだもんだぞ。今日はこのニュースを紹介します。中盤に遠藤航弾で1点を返すもあと一歩が届かず、日本イラクを相手に1対2で痛恨の敗戦を喫す。ついに連勝が途切れてしまったのだ。サッカー日本代表は19日 AFC アジアカップカタール2023のグループステージ第2戦でイラク代表と対戦。勝ち点3の欲しい試合だったが、前半に喫した2つの失点が最後まで響き、1対2で敗戦を喫した。前半にリードされる試合が続いているのだ。試合は開始早々に動く。前半5分、左サイドにボールが流れると、そこからアリジャシムがクロス、鈴木が弾いたボールが中央にふわりと上がり、これをアイメン・フセインがヘディングで押し込んでイラクが先制に成功した。フセイン製の選手懐かしいのだ。完全にアウェーの雰囲気だったのだ。この失点でビハインドを負った日本は、そこからポゼッション率を上げながら積極的な攻撃を構築。巧みに左サイドの連携でクロスまで運べば、ボール出すからの素早いショートカウンターでチャンスを作った。決定的な場面は少なかった印象なのだ。しかしなかなかボールを奪えないと、前半のアディショナルタイムに素早い攻撃から再びアイメン・フセインがクロスに飛び込んで追加点。日本は初戦に続き2失点を喫して前半を折り返すことになった。フセインのフィジカルに圧倒された前半だったのだ。後半、日本は谷口翔吾に代えて冨安健洋を投入し、もう一度ゴールを奪いに前に出た。56分には伊藤のクロスに合わせようとした浅野が倒されて PK を得るが、オンフィールドレビューの結果、PK は取り消しに。ここはゴールとはならなかった。微妙な判定だったのだ。そこからも積極的に選手交代を駆使しながら敵陣に侵入していく。特に久保に代わってピッチに立った堂安律がアグレッシブな姿勢を見せ、ゴールをこじ開けようと試みた。迎えた後半アディショナルタイム、途中出場の旗手怜央のコーナーキックをファーサイドで遠藤が押し込んで1点を返した。2点ビハインドで相手は5バック。正直しんどいのだ。しかし反撃もここまで。試合はそのまま1対2で終了し、日本はイラクに敗れ、決勝トーナメント進出は24日のインドネシア戦次第となった。個人的に今大会のノルマはベスト4だと思っているのだ。今のままではベスト4も危ういのだ。ご視聴ありがとうございました。